おめでとう。ハッピーニューイヤー。ハッピーニューイヤー。よく、ここも好きになってる。まあ、しばらく経ってるけどね。簡単だけでハッピーニューイヤーって言ったらな。そう。使うからもうハッピーニューだよ。イヤー使わないんだ。イヤーがないの。イヤーだ。もうずっと飲みっぱなしだよ。今年、去年から。しょうがないでしょ。え？飲むしかねえもん。え、それいつものことじゃない？今年もこれから始まるのかな？これいっぱいから。始まるさ、もう始まってるでしょ。家では飲んできた。どういう一年にしたいんだよ。今年、うん、嫁に気遣いながらの一年だよ。え、理由があんの？え、知らなかったの？受けが。全部知ってるって言われたの。あ、まあそりゃそうでしょ。女房と子供たちに。うん、奥さん知って、え？子供たちも。だってママが言うでしょ。わかんないけど、どこまで知ってるかわかんないじゃん。孫は知らないよね。え、孫はわからない。孫には聞かしちゃいけない。いや、あのね、あんた方ね、あんた方ね、そこそこで俺のプライベートも知ってるけどもね、何のかで言うのよ、うん、言わない、言わないよ。もう住んだこともあんだから。そりゃそうだね、うん、住んだことだらけでしょ。俺が先になんか言っちゃったらね、通帳とかさ、印鑑とかさ、わからないじゃん。だってカード使えなくなったっつってたじゃん。だからそれが気になるのよ。それで、何かあったらいけないから一応見せてくれと、要点でも通帳、こう通帳見せて、で印鑑、ね、預かると、まあ、では、まあ、そういったものはね、まだ別の銀行の人さんあるからね、ね、いいなぁ、ね、そしたら、それまで言うんだよ、それまでうちの娘らが、どこどこなんとか銀行もあるでしょと、もう下ろしてみたいな、もう配ってよみたいな感じ。そういう感じよ。でもそういうやっぱりもう就活っていうのしなきゃな。もう俺なんかもう墓とかどうしようかとか。ああ。親父とお袋の墓はもういいかなとかね。うん。うん、どうしようかな。子供たちはもういけないか。それってさ、山口にあるの？山口に。骨をね。遺骨を持ってきて、墓じめ、墓じめも買うんだよ。墓じまいしないと。墓じまいってのあるね。墓じめも買うんだよ。墓じめ俺やったのか、安く。そういうの最近本当に真剣に考えるようになったね。散骨は？ね？散骨。バラバラね。うん。関門海峡に。そう、いいじゃん。寂しいだろ、それもなんか。いや、寂しくない？来てくれないと、娘たちが。孫も。やっぱ。それで一緒じゃん、山口。山口まだもう来ないと思うんだ。分かった、俺粉々にしてね、うん、ゴルフ場のバンカーに巻いてあるから。ゴルフ場のバンカークラブのゴルフ場の名前言うのはやめようよ。いや、ね、あのね、うん、よくしてくれるから今ね、本当になんていうの、なんかこうペンダントにしたり、うん、あ、そう、うんうん、俺は風骨らしいよ。俺の骨は、うん、骨あちこちの小遺に、そちらも迷惑だろ。マジか。大遺会の本当に。そう。だからまあ、ありがたいよなと思って。あそこでいいじゃん。うん、青森のさ、雪国の会。寒いよ。すごいんだ。たどり着かないんだな。ああ、いや、だから着かなきゃだな。もう、ぼっぼーっこんな木草が生えてて。綺麗にしたよ。来るもんでな、二人で。こんなとこかよ。誰も見ないじゃん。津軽平野の会。ね、暴走族がスプレーでこうやって、やだ、どうしちゃったさ。どうしてそういうこと してくださるのかね。ああ、ね、よくないね。悪い子だよ、君たち。本当だ。でさ、うん、俺はそんな1年になると思うんだ。え、どんな？だから奥さんに気を使ってね。お、嫁に気を使いながら、はい、去年ほら50周年だったじゃん、うん、どうだった？え、頑張れた？うん、え、頑張ってんじゃん、すごい。いやいや、違う、俺頑張ってねえもん。いや、よし頑張ってたと思う。いや、いろんな番組が出るけども、ああでもバラエティ番組とかあんまり出ないじゃん。バラエティはね、最近ね、うん。まあ、僕はとりあえず50周年を終えたし、うん、で、今年ほら、山本が6月ぐらいから50周年入るんですよ。だから、なんかそれでね、まあ、奥さんに、めっちゃんに話して、ポスター、50周年ポスター作って、コンサートとかやるじゃないですか。うん、その時に、俺のシール作ってゲストに行くとか貼ってくれと、うん、でっかいポスター作ったらこのぐらいの、 シール作ってね、なんだゲストに来るとき貼ってくれと。吉野兄弟の顔写真の横に来るかどうかは分かりませんかって書いておく、書いておく。それで何箇所かね、ちょっと
あの邪魔しに行こうか。邪魔しに、うん、今年だから何もこれといったら何の目標ないな。そう、うん、元気でいればいいなと思って。俺は救急車のような消防車のような一年にしたい。どういうこと？また乗るのかよ。え、またそうじゃないと。認証じゃん。ああ、そうだそうだ。赤信号でも突っ走るでしょ。ダメだよ。そういう一年にしたい。赤信号突っ走る。いやーす。ダメだよ。消防車だとさ、救急車は赤信号。そういう意味ね。なんかすごい俺いいこと言ったなと思ってんのに、全然反応が薄い。突っ走る。突っ走る。気持ちはね。うん。で、あんまり突っ走ったらほら、そうそう、ね、途中でね、なくなっちゃうから、そう、タイヤ外れたりするから気をつけなきゃダメ。タイヤ外れたらどうしよう。え、そういうことだよね。そうそう、あ、そうだね。今年はね、ご自身だけ突っ走ってもらいたいな。うん、俺はあまりね、出たくない。できれば家に出た出た引っこもりなの。引っこもりおじいさん。引っこもりじいさん言ってもおかしくない。足弱るよ。え、足弱る。もう来てるよ。来てるの？来てるよ。あのほら、年末からさ、年始にかけてさ、長い番組あったじゃん、はい、なあの BS の、うん、7時間座ったんだよ。そうそう、7時間で、もうなんか泣きそうだったもんね。さ、首にくるんだよ、背中から。わかるわかる、ね、またあの椅子の高さがさ、微妙じゃない。微妙なんだよ。それぞれ身長差あるよね。さ、みんな違うのが本当なんだ、あの BS の番組。あれもう50人だから。50人いるんだよね、そうだね、出演者が。何がかんもう、センさんがさ、1番2番3番、フルコーラスじゃん、北国の春、ね、1番3番2番もう、センさんがそうやって1番3番2番って歌いたいんだったら、それでいいんじゃないですか。だいいと思う、ね、うん、ただ、もういいの、あの人。いや、そういう意味だったら、もういいのじゃなくて、頑張ってもらわないと。楽屋訪ねてたら、センさんの後ろからさ、大きな鶏が出てきてるから。もういいよ、あの人。ここまだいるの？ここまだいるんだよ。あら、俺もまそうだな、ブレーキ。前のあの見てたらオウムかなんかここに乗っけて、そう、あの、そう、それで歌ってた。そうそう、うん、すごいなと思った。とか、ビールマンの建物みたいな。水島、日本へ帰ろう。よっしゃ、超恩人なんだからさ。超恩人じゃん。恩人ですよ。ね、恩人です。今だそう思ってますけど、やっぱりね、ちょっと来てる。あのさ、恩人に聞かせる言葉じゃないよ。あ、そう、でも来てるものは来てるもん。俺らが来てるからもういいか。え、ね、マイク持ちながらね、マイク平気で下に置いても喋るんだから。誰かこうやって支えてるんだから喋るんだよ、ね、でもさ、声が大きいから、まあ、どこにあっても通るから、通るんだって自分が。ミキさんも大変だったと思うんだよね。、まあ、とんでもないこと言い出すしね。ピンマイクつけとけ。そうそうそう、ピンマイクつけて。やめなさい。のび、あの、田原と藤子ちゃんがさ、外人のね、奥さんね、外人が好きだからつって、どんだけ大きなもの持ってんだってこう言ったんだよ、さわりに。なんで、ピンマイクって言ってた。ピンマイクじゃねえんだろ、みたいな。もうそれどんな番組なんだよ。育ってんの、お孫ちゃんたちは。え、お孫ちゃんの。何育ってる。お孫ちゃんたった一人ね、うん、マサヤ君。マサヤ君すごいね、言葉がもう、どうでしょう、びっくりするようなことをどんどん言う。武士用語、武士用語、なんでおじゅうえ、父上。いやいや、それはないけど、どういうこと。それにちょっと若干とか使う。あ、若干って言うの。いくつ今。6歳若干若干の歳若干使うの。去年の正月かね、右も左も分からない雅也君ですが、じじい今年もどうぞよろしくお願いしますって言ったの。右も左も分からない、うん、右も左も分かってねえだろ、まだ。そうなんです。誰もそれ教えるんだ、それ。いるだ、パパかママに教えてもらったの、うん、って聞いたの。うん、じゃあじじい、雅也君自分で考えたんだよ。若干短かったけど、ね、あら、あら、6歳ですごいね、うん、それ聞いた時、この子は東大と思った。どこのね。枕崎の通り、アホか。いや、でもだって孫がちっちゃい頃にさ、おっと思う瞬間いっぱいあったでしょうが。おかしくてね。おかしくて。おかしいな。これ大丈夫かみたいな。大丈夫かみたいな。みんなそうだったよ、うち子供たち。だって、ね、あのうちのせがれの大輔なんかまともな顔ねえんだから、写真で。そうか。おう、まともな、あの正月とかさ、
あ、しごさんとかほら、うん、あの時に袴してるじゃん、うん、そう、あの扇子開いて、うん、このことよーわけわかんない、あの子小さい時にちゃんとした写真でね、ちゃんとした写真、それはヨシさんに似たんじゃないですか。いや 俺ちゃんとした写真はあったよ、ただ鼻垂らしてたけどね、青バラね、うん、青バラしてないじゃん、鼻垂らしてたけど、でもちゃんとしたのこの子だと、いやだからおかしいでしょ、余計吹きなさいよ鼻ぐらいなんかこの鼻出てる兄弟はさ、今のあの写真のポーズ、うん、あの見てたら兄弟はご主人もすぐ簡単に戻れるないや俺本当にね、3つぐらい戻りたいもん、戻りたい、うん、男の子は5歳だもんね、うん、写真撮んの、うん、俺今戻れるんだったら3歳ぐらいに戻ってどっかね、若い30ぐらいの女の人のおっぱい飲みたいね、おっぱい3つでおっぱいの、そう、お腹すいた、ママ、ママ、おっぱいじゃないってバカなこと言ってんじゃないよ、ママ、ここなり、ここなりとかってねあのさ、ママがママだから聞いてくれるんだよ、だママの今年の抱負、そうね、あーなんか穏やかがいいな、笑顔が多くて穏やかに過ごせる1年良くない、そう家庭じゃってこうやって生きてきたからね、肩ってあの、まあ、もちろん先輩たちもそうだしね、うん、うん、今だって俺たちヒットないじゃんこのところ、うんね、若い道をどんどん出してんじゃん、うん、ああいうの見るとね、いくら弟子でも洗ってくるよな、弟子でもってやめなさい、そういう攻撃的な敵だよ、あいつら敵だよ、直樹とかよかったね、直樹くんね、あの、ね、なんか青山師匠が敵だと、青山師匠ね、あいつらと敵、次じゃん、えあ、本当あいつは気をつけなきゃダメだよ、あっという間に抜かれちゃうからもうどうぞどうぞっていいじゃん、ダメだよ、まだダメだってあいつらに負けちゃ絶対ちょっと負けたくねえよ、どうやって勝つわけ、え、まあ、いろんな意味でだよ、いろんな意味で、うん、いろんな意味ならさあるんじゃない、勝つ方法は、うん、でも言えない いやでも自分のショーでやっぱり素晴らしいショーを見せることそういうことも必要だもんね、そうだね、だってほら絶対的にオリジナル数多いし、うん、だから自分の歌で全編通してステージが張れるとか、うん、バンドさんをさちゃんと連れて、え、営業も使いに来たよ、やだもう、営業よし、なんで俺って演歌ってさ昼と夜と2回あるんだろう、2回ね、昔は4回もあったんだね、4回、あ、俺そういえば笹みどりさんで3回やったことあるな、うん、3回はもう結構あったね、あったね、うん、4日はそんなにはなかったけど、営業疲れてた、最近営業疲れた、いや営業疲れちゃったの、どうも飯の種だね、それでも、え、飯の種だからね、でしかも兄弟はバンド絶対連れて行くから、そうじゃバンドも40人ぐらいになるんだよ、いや何も30人ぐらい、いや音響証明だね、全部集めたらね、あでもね、うん、あの本当うちのメンバーも見てると思うけど、うん、メンバーがくたびれてきてるよ、あそりゃそうだよね、大変だよ、2人死んだもん去年、あ2人亡くなった年って去年俺うちのさ、ね、年末さ、うん、うちのバーマスも死んだ、そうびっくりした、1週間前電話かかってたんだ、うん、うん、じゃあさ体大丈夫ですかって、うん、いや俺は大丈夫だぜバーマスは、うん、いや俺も大丈夫ですから心配しないでくださいって、それがさだからバンドもほらそれこそ40年近いからね、うん、うちのメンバーは、うん、だからこう血を循環するのなんてんだっけ、透析やってるのもいるし、うん、糖尿もいるし、あね、うちのハゲもいるしねそれはしょうがないそれは病気じゃない、病気じゃないそれでね、名前言えないけど見てても耳が聞こえない道じゃないんだよ、あそれでも一生懸命やってんだけど、呼んでもね返事しないんだよおい誰ちゃん誰あっ本当に聞こえないからね。聞こえないからね。うん、かわいそうなんだ。はい。ほう。呼んだ方がびっくりしちゃう。Thank you.
地に一人出てゆく罪深さ心身と心身と降って道のく忘れゆき いつもいつも男が悪いのさ Thank you.